にちは。こんにちは。さあ引退して2年、はい、1年と半年ぐらいです。ああ1年、はい、まあでもまだ現役見てても、はい、ああこうこうこうだなとかやっぱ感じるよね。俺なんかはさもう何十年って離れてるから、ああレベルが高くなったな、球速くなったなって思うことあるけど、はい、そういうギャップはあんまり感じないでしょ。そうですね。そうだよね、はいはい、ピッチャーのボールがすごくみんな速くなったなぐらい。これ本当になんで速くなったの？みんなトレーニングですか？あ、やっぱ全然違う。じゃあ入った時のトレーニングと、はい、今現在のトレーニングって全く違う。はい、ランニングもまず違いますね。今はどっちかっていうと僕はドラゴンズしか知らないんですけど、ドラゴンズのランニングはもう瞬発系を多くしよう。例えば5キロ走とかなくなりました。時給がなくなった、はい、時給走。僕の時はそれがあったので、そこの違いでランニングがまずあるのと、あとはトレーニングがこうアメリカっぽいトレーニングだったとか、ジャンプとか器具を使って反発を受けるとか、爆発力をこうつけるとか、ね、はい、あとはマウンドが硬くなったっていうのがあるんじゃないかな。 あれ硬くなった影響というのはピッチャーにとって大きなこと、有利な人もいれば不利な人もいると思います。どっちだろう。僕はどっちかと嫌でしたね。どっちかと沈み込むタイプなので反発を受けれないんですよ。今沈み込むピッチャーっていないよね。いないですね。今なんか立ち投げみたいな感じで、まあ、上からバーンってこういく、まあオリックスの山本君であったり、例えばバッティングだと俺らが入った時は上から叩け上から叩けって言われてて、はいはい、今はもう下から煽れ煽れでしょ、はいはい、昔のテイクバックってこう大きく取って大きく投げるっていうのだったと思うんだよ、はい、でも今もう小さくして野手投げみたいにしろっていう、はいはい、あれはどうなの。これも合う合わないはあると思うんですけど、結局そのピッチャーも M と W だったかちょっと忘れましたけど、うん、僕らの時はこうやって使えって言われたんです。 M だよね、はい、今はどっちかというとこう使えって言われるんです。いやピッチ策でどっちか W ですよ、ね、でこれも結局いろんなことをこうしたら故障リスクが減るっていうのを教えてもらえるので、会えばやればいいと思いますし、会わなければやる必要はないと思います。なるほど、いろんなことをこう教えてもらえる時代になりましたよ、ね、そうだよね。今見てて現役選手でベスト3のピッチャー挙げるとしたら誰？セパ合わせていいの？3人ですか？3人。だからそんなにいっぱいいるの？いやいや、いないのか？いや、います。あ、いるでしょ。はい、いや、ドキドキしたよ。いや、俺以上のピッチャーいねえよみたいな。僕の中で千賀だと思うんですよ。おー、まあ、山本由伸とか佐々木朗希とか、まあ、菅野とかって言いますけど、千賀とはちょっと接点があるので。でも忖度？忖度じゃないです。違うの？はい、早くアメリカで投げている姿を見たいっていうのがあるんですけど、キャッチボールをしたことがあるので、まあ、彼の凄さっていうものを。そう、キャッチボールして何の凄さを感じたの？強いし、速いし、痛いって感じですね。怖いです、それは。俺も松坂とやったことがある、はい、その全日本で、はい、で、ノックしてバーンって投げてきて俺が取るんだけど、これ反対側が腫れたから。こっち側ですか？めちゃくちゃ痛いと思って。あ、そういう感覚だった。いや、はい、もう本当にそうです。なるほど、千賀なんだ、はい、でも千賀はタイプ的には全然違うし、それは一種の憧れみたいな感じなんだ。そういうわけじゃない。憧れ、もちろん あんなフォーク投げれたらいいなとか、やっぱ160キロ投げれたらいいなとか、やっぱりコンスタントに勝ててるじゃないですか。怪我とかいろいろしてますけど、まあもね、もう6年連続2桁とか出ると思う。続けて活躍するってことがどれだけすごいかっていうのはいろんな方見て分かってるので、やっぱ2年とかっていうのはすごいですけども、彼はコンスタントにやっぱエースを守り続けてるのですごいなって。2人目はもうパ・リーグしか正直いない。もういいよ、山本由伸ですね。やっぱりあのボールはちょっと、あの投げ方はどう？投げ方、初めて見た時はダメだろうと思いました、正直。やっぱボールも見やすいだろうし、はい、みたいな、はい、まあ野手から見ても、はい、見やすいんじゃないかなっていう節はあるよね、はい、でももう完全に今はあれはもうアメリカの投げ方っていうか、どっちかというとアメリカ志向のボールですよね。結果も残してますし、やっぱり結果が物語ってるというか、圧倒するじゃないですか。圧倒してる、はい、僕生で見たことがないんですけど、パ・リーグってレベル高いじゃないですか。パワー対パワーの中で、防御率1点台ってちょっとすごいです。すごいよね。山本由伸、はい、3人目。
3人目は佐々木朗希って言いたいんですけど、言ってもいいんだよ。いや、あえて身近で見ているドラゴンズの柳をあげたい。あ、俺もそうなんだ。いや、正直一番投げてもいいかなと思ったんですよ。俺柳は一番ピッチャーとしての資質を持ってるっていう感じがするんだ、はいはい、やっぱそう感じる。4月14日のタイガース戦も最後1点取られて、はいはいはい、感動したんですけど、はい、決して素晴らしいボールがあるわけではないと思うんです。もちろんカーブだったりコントロールがいいとかありますけども、球速でいうと見劣りするボールではあるんですけど、ピッチャーとしての完成度は投球術っていうんですかは僕ナンバーワンじゃないかな。でも自分に重ねる時がある。似てるなと思います。似てるよね、はいはい、投げ方がちょっとスリークォーターと真上からとでちょっと違うけど、やっぱ考え方とか感性とかものすごい合うと思う。はい、僕も考えながら投げていたのでそれはもう分かる時があります。じゃあ解説するの楽しいでしょ。昨日も知ってて僕2回連続してるんですよ、完封と完投としてるんですけど、やっぱ意図が分かるので、なんでそこで投げるのっていうピッチャーも正直いるじゃないですか。でも彼は多分こうしたいんだろうな。自主トレも一緒にしたことがあって話するとやっぱり考えてやってるんだな。なのでドラゴンズのエースは大野って言われますけど、高橋宏斗っていうピッチャーもいるんですけど、将来エースになる可能性ありますけど、柳が崩れたらドラゴンズはちょっと落ちていくっていうぐらいのピッチャー。そうだね。で佐々木朗希が3本の指に入ってこなかったっていうのはまだこれからの伸びしろ、もまだまだいけると思う。でもすごくない？俺、吉野部よりも圧倒していくじゃない、バッターですね。この前の完全試合もまっすぐとフォークだけじゃないですか。見た？全部は見てないですけど、6割ぐらい見ました。あ、13人、プロのバッター連続で3人取れる？前、飛ぶだろって1人ぐらいって思うよね。ちょっと僕はね、三振取るピッチャーじゃなかったんで分かんないんですけど、三振取れるピッチャーって評価されると思うんで、まあそうだね、羨ましい。野手が一番評価する。三振取ってくれたら助かるもん。飛んでこないから。そうです、ね、もうここで飛んでこいよって思う野手いないから、絶対打たせないよってここにはって思って守ってるから。打たせよって言ってるけど、いやそんなもんだよ。でもそれ13人取ってくれるんだから全部で19だよ。まあすごいよね。まあでも、まあ、本当今年もう一回、まあ、完全じゃ分かんないですけどノイトノーランとかしそうな勢いはありますよね。はい、ガラッと変わって野手3人すごいバッターだったなっていう、対戦した中でもいいし、はい、見ててもいいし、3人やっぱり打たれたバッターは記憶に残るので、まあそれそうだね、対戦したことあるないバッターもたくさんいるんですけども、まず一番嫌だったのは僕ラミレスが嫌だったんですよ。おお、ラミちゃん、なんかこう読み合いで読んだボールは全て打たれるっていう、なるほど、ね、なんかすごく痛い思いをたくさんしてるのでラミレスが嫌だったっていうのはまずありますけど、パリーグでやっぱすごいなと思ったのはやっぱ吉田正尚は打たれてるので、痛い打たれ方はしないんですけど、打たれてて首位打者とか、ね、やっぱり3割3分とか4分打つじゃないですか、のバッターと対戦して、あ、僕レベルのボールだったら抑えられないなっていうのを感じました。じゃあもうマウンドで何投げてもごまかしが効かないっていう、はい、もう神頼みって感じでした。あ、なるほどね。まあ、そこまで圧倒してくるんだ。嫌でしたね、逆にね、はいはい、じゃあ最後、あとはまあ、青木はあれだよね、抑え方が分かったからね。でもトータルでは打たれてるはずなんですけど、そうですね、やっぱ坂本とか小笠原さんとか嫌でしたね。どっちが嫌？坂本と坂本も嫌でしたね。それは何が嫌だったの？坂本はちょっと前までホームラン多かったじゃないですか、うんうん、どっちかっていうと率を残すなんてじゃないですか、うん、率を残し出してからの方が楽になったんですけど、ホームラン打つ時のバッターの時の方が僕は嫌でした。それなんで？なんかインコースを絶対投げなくちゃいけないんです、坂本に対して。絶対抑えるためには、さっきのその吉見は7割外だって言いますけど、外なんですけども、それを投げるための苦戦だったり配球で絶対インコースいかなくちゃいけないんですけど、なんかもちろんボール投げる時は何も怪我はしないんですけど、勝負せざるを得ない時にインコース投げてこうホームランにするんですよ。やっぱり坂本はインサイドにツボ持ってるって言うけど、やっぱ投げててもそうだった、感じました。なので、ボールの処理はいいんですけど、勝負したときに運ばれたりしたので、まだここで。なるほど。はい、でも、まだ38、はい、将来の夢っていうのは、指導者になりたいなって思いはあるんですけど、それはプロのコーチに。
監督と思って、はい、あの引退しました。でも今引退して1年半ぐらいで豊田自動車のちょっと携わってるんですけど、アマチュア野球だったり、まあ、高校野球見て、なんかそういうところでやるのもありかなと思えてる自分が今います。なるほど、はい、でも今すぐしたいかって言ったら今は今の生活はいい楽だよね楽というか楽というかプレッシャーがないよね、はい、あの家族といる時間が圧倒的に増えて、子供3人いるんですけど、今まであんまり接点がなかったのがこう一緒に入れて、うん、まあ、一緒に寝れて、うん、っていうのがすごく幸せな気分を今味わってます。でもやっぱり勝負の世界には将来的には戻りたいなと思います、ね、監督はやりたい？いや何思わないですね。だだできないです。なんで僕なんでそんな野球知らないんでみんなそんなに知ったふりしてるけど。本当ですか？みんな知らないと思うよ。そんなにもう自分の感性が大事なんだ。あ、まあでもあの監督っていうのは本当にこう直感っていうんですか、うん、判断力大事だなっていうのは引退してすごく思います、ね。そうだね、どこのチームがとか言えないですけど、やっぱ判断が遅いチームは迷ってる間はやっぱりチームは後手後手に回ってるのかなって、2シーズン見てて思います。今年の中日は予想順位は何位でしたか？3位にしました。変える？3位です。3位でいい、はい、怒らんな立浪にそんなん言われたらそうかそうか、はい、なるほどね。俺 DeNA は1位にしてんだけど変えたいぐらいだよね。いやでも DeNA 確かに僕は4位にしたんですけど、うん、もう全然上位あると思います。でもやっぱり外国人がいないっていうのは、ね、帰っちゃったからして、はい、オースティンいないのはちょっと痛いですね。ああ、今回は特別ゲストとしてね、吉見さん来ていただきましたけども、 OB クラブの方で、はい、同時配信かな。そうですね、するので、まあ、ぜひご覧ください。あのまた違った話をね、はい、しますので。それとこの着てる、まあ、トレーナーかな、 T シャツかな、ロンティーかなまあこれをプレゼントしますので、はい、概要欄に貼っておくのかな、はい、どんどんご応募ください、ね、今回は新高円寺のスポーツゼロというところで、撮影させていただきました。どうもありがとうございます、はい、また出てください。ぜひ。なんかね、話がどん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 ね出てくるし、なんかすごく勉強になる。いや本当に、またよろしくお願いします。こちらこそよろしくお願いします、はい、ありがとうございました。どうも。